早速ですが、今回は、韓国軍需支援艦が、海上自衛隊の護衛艦伊豆、モノ旭日記に向け、敬礼を詳しく見ていきますね。関係は改善しているのか。未だに、私はレーダー照射を忘れていないだよね。今度はこっちにすり寄ってきたのかな。2022年11月6日、神奈川県の西部沖に位置する相模湾にて、海上自衛隊の創設70周年を記念した国際艦艦式が行われ、これを日本が主催したのは、実に20年ぶりの出来事となり、多くのマスメディアで、その様子が報じられた。今回の国際艦艦式に参加を行ったのは、日本を除けば12カ国であり、オーストラリア、ブルネイ、カナダ、インド、インドネシア、マレーシア、ニュージーランド、パキスタン、韓国、シンガポール、タイ、アメリカだった。イギリスは、本来は、国際艦艦式への艦艇の参加を予定していたのだが、フィリピンにおけるサイクロンの発生で、取りやめを行い、また、ニューカレドニア等の海外領土を、アジアに今も抱えるフランスも、艦艇の派遣は行わず、航空機を参加させたのみだった。本来であれば、こうしたイギリスやフランスは、もちろんのこと、他の EU や NATO 加盟国から、参加する国、艦艇が生じても、おかしくない規模の国際艦艦式だったと考えられるが、やはり、ロシア・ウクライナ戦争の影響が、そちらの方面の各国には大きいのかもしれない。そうした参加国の中で、艦艇の派遣数に着目してみれば、オーストラリアが4隻、カナダが2隻、インドが2隻、パキスタンが2隻、残り、ブルネイ、インドネシア、マレーシア、ニュージーランド、韓国、シンガポール、タイ、アメリカが1隻ずつ、の構成だった。そう考えれば、今回の中で別格に移るのは、やはり、最大数の4隻を参加させたオーストラリアであり、12カ国の合計が18隻だったことや、オーストラリア海軍の規模を考慮しても、妨害な比率の派遣を行ったと見ていいのではないだろうか。そこには、昨年2021年9月に、電撃的に、アメリカとイギリスとの間で、新たな安全保障の枠組みである、オーカスを締結し、南シナ海をめぐる中国の覇権の確立の阻止に大きく舵を切ったオーストラリアの姿勢が色濃く反映されているようにも見える。また、同じ環太平洋国家であり NATO の加盟国でもあるカナダも2隻と複数の艦艇の派遣を行っている点も日本からしてみればアメリカを介した準同盟国的な位置づけという意味からも今後も大きな力に数えられるだろう。今回最大の艦艇を派遣したオーストラリアの4隻とは、ホバート級駆逐艦1番艦、ホバート、アンザック級フリゲート艦2番艦、アランタ、コリンズ級潜水艦2番艦、バーンコム、サプライ級補給艦の2番艦、ストールワートである。これらの中で、ホバートは2017年、アランタは1998年、バーンコムは1998年、ストールワートは2021年に収益を開始した艦艇だが、いずれも今のオーストラリア海軍の主力を務めるもので、その本気度が伝わってくる。オーストリア海海軍のホバート、アランタ、バーンコムの3隻は、2022年10月4日から8日にかけて、南シナ海で行われた日本、アメリカ、カナダ、オーストラリアの4カ国の合同軍事演習であるノーブルミスト22の参加艦艇でもあった。そうした中で、日本の実際の唯一の同盟国であるアメリカは、タイコンデロガ級ミサイル巡洋艦の16番艦であるチャンセラーズビル1隻のみを派遣したのみであり、いささか日本からしてみれば、物足りない感が否めないというのが実情だった。
ただし、アメリカは、ニミッツ級航空母艦の第9番艦である、ロナルド・レーガンを事実上は参加させていたに等しく、昨今は、5年ぶりに、韓国軍との合同軍事演習のために、朝鮮半島方面に進出していた同艦が飛び入りした形であった。ロナルド・レーガンらの空母打撃群は、北朝鮮が核実験の再開を行うことを危惧したアメリカが、実に5年という歳月を超えて、韓国軍らとの合同軍事演習を行うために、朝鮮半島へと展開させており、結果的には、北朝鮮のミサイル発射の頻発を招いた感もある。アメリカ海軍や海上自衛隊では、今回の国際観艦式に、ロナルド・レーガンが正式に参加したとは認めておらず、あくまで朝鮮半島への展開から戻るタイミングでそれらに遭遇したため、一時的に同時に航行したとの見解を示している。しかし、日本の岸田総理大臣は、国際観艦式の式典に参加した後には、回転翼機に乗って、このロナルド・レーガンに上官を行っており、一時的に国際観艦式を行っている艦艇群と合流したというには、いささか無理のある説明にも思えた。今回の国際観艦式におけるロナルド・レーガンのこうした扱いが、どのような政治的な判断や理由のもとでなされたものであるのかは、知る由もないが、アメリカの軍事力を象徴する航空母艦は、あまりに好戦的に過ぎると敬遠されたのかもしれない。さてまた、国際観艦式の参加国、艦艇に話を戻せば、カナダと同様に、2隻の艦艇を参加させたインドとパキスタンの存在が、日本にとって、どのような意味を持つのかという点についても、少し考えておく必要があるだろう。インドは、最近の日本にとっては、故安倍首総理大臣が唱えたクアッド、つまり、日本、インド、オーストラリア、アメリカという4カ国による対中国包囲網を新たな枠組みとして機能させる構想に欠かせないピースとして認識されている。しかし、実際のインドはいかなる国とも軍事同盟を締結しない非同盟主義を標榜しており、中国との国境紛争を抱える同国の政治的な立場を利用して、日本やアメリカやオーストラリアが自陣営に組み込みたいとの思惑を抱いているに過ぎない。インドは、もともとは、イギリスの植民地であった長い歴史を経てきているが、第二次世界大戦後は、各種兵器の調達をはじめとして、軍事的な分野は、旧ソ連、現ロシアとかなり強固な結びつきを続けており、西側諸国の一員とは、その意味で言い切れない。ロシア・ウクライナ戦争についても、インドはどちらかといえば、ロシア寄りの中立といった立場を崩しておらず、ロシアがこのまま崩壊をするような事態となれば、中国が、さらに、力を得ることになりかねないと、警戒しているように見える。インドは、パキスタンとは、国境紛争を続ける、最大の敵対国同士の関係にあるため、今回の国際観艦式においても、インドが2隻の参加ならば、我が国も同様の規模で参加しようと、パキスタンも2隻を派遣したのだろうと思えてくる。ちなみに、ロシアは、もちろん、ロシア・ウクライナ戦争を引き起こした当事国として、今回の国際観艦式には招待されていないが、中国は、自ら参加を断ってきており、日本から見た場合の位置づけは、必ずしも、同様とは言えない状況である。そして、最後に紹介するのは、韓国の対応であるが、今回の国際観艦式に際して、韓国は、補給艦の、アキラ・ヒを1隻派遣しており、これは、自国が今現在さらされている、北朝鮮からの、軍事的な挑発の高まりから、判断した結果とめされている。補給艦の、アキラ・ヒは、2018年に就役した艦艇で、満載排水量が1万105トン、
全長 190.0 メートル、全幅 25.0 メートルの艦隊を持つが、あえて、駆逐艦やフリゲート艦等の明らかな水上戦闘艦ではなく、同艦が選択されたと考えられる。日本が主催した今回の国際艦艦式においては、当然、海上自衛隊の各艦艇には、旭日旗である自衛艦旗が掲げられており、同旗を日本の帝国主義の象徴と見さす韓国との間では、またまた、今度もこれをめぐる政治的な問題の噴出が予期されている。すでに、韓国内の一部からは、今回の国際艦艦式にあたり、参加した補給艦のアキラ日の乗組員たちが、旭日旗である自衛艦旗に敬礼させられたと、すでに予期された非難の声を上げ始めており、あえて補給艦を参加させたことも意味をなさなくなっている。